帯秀樹が見せる新しいムーブメント、世の中に新鮮な驚きを与える人がいる。無限に広がるフレッシュな世界、新しいことを創造する新しい人、フレッシュフェイシーズ。この番組は野菜にドレスを着せましょう、キューピードレッシングの提供でお送りします。フレッシュフェイシーズ in the case of 秀樹帯。日本いろいろなところに伺った時に、飲食店も少なければ宅配が全くない地域というのを結構目にしてきたんです。宅配ピザが届かない地域にピザを届けたい。帯が始めたのは移動式の宅配ピザ屋。ピザ窯と宅配用のバイクを積んだ2台のトラックで出張する。ピザは宅配で食べるものという文化がある中で、日本中宅配ピザが届かない、宅配ピザの対象エリア外という地域が多いので、その場所に出かけて行って、その場所でピザを焼き、そこからバイクで宅配をさせていただくというサービスです。ピザを焼くのはイタリアで修行した職人。今まで宅配ピザを食べたくても食べられなかった人のもとへ、石窯で焼かれた本格的なピザを届ける。この山中湖を拠点にしまして、山中湖から車で1時間半程度の範囲へ伺いまして、1箇所につき2日から3日滞在して、そちらでピザを販売させていただいています。宅配だけではなく、その場でテイクアウトも可能だ。新しいこと、変わらないセオリー。現在の営業エリアは山梨県と静岡県、全国展開の足がかりとして、夏には近畿、東海地方でも宅配をスタートさせる。その土地土地で特別なピザを作ろうというものもありまして、それをご当地だけではなくて日本中のところに紹介することによって、日本中あらゆるところに住まわれている方が同様に旅をされているようなイメージを受けてもらえればなと思っています。フレッシュフェイシーズ、その先は旅するピザ屋の挑戦は続く。日本全国、そしてイタリアへ。例えば日本独特な食材使ったものでしたり、旨味を最大限に生かした出汁の文化をもたらすようなピザをイタリアで作ってみるのも面白いのではないかなと思っています。この番組は野菜にドレスを着せましょう、キューピードレッシングの提供でお送りしました。